2年前の参議院選挙の時、私よく言われたんです。あなたが言ってることと参政党が言ってることほとんど一緒じゃないですかって、一緒にやったらどうですかってよく言われたんですよ。その質問に対しては答えられなかった。だけどそれから2年経って今思います。私はこの街を歩いていて、新しい光景として橙色の服を着た人たちの集団をよく見ました。この橙色の人たちがあちこちにいるんですよ、この江東区の中で。で、ビラを配ってました。今までの選挙の風景とは違うと。今までの選挙の景色というのは、組織票を持っている大きな政党がその組織票で票がすでに固まっている選挙、組織票型の選挙です。もう一つは有名人をたくさん動員して、有名人の知名度によって政策は一応何であったとしてもとにかく入れてもらうという選挙、この2つぐらいしかないんですよ。私は自分も選挙に出てたのでよくわかります。そんな選挙ばっかりだったんで。しかしこの衆議院補欠選挙は、この東京15区は新しい光景が見える。それは橙色の人たちがみんな手弁当で、なんか遠くの地方から東京にやってきて自分たちでビラを配っている。これはみんなで参加する本当の民主主義です。私たちはどうも勘違いしてるんです。民主主義の国に住んでるって本当でしょうか。この国に本当の民主主義なんかあるでしょうか。この国にあるのは組織票で固められた大きな政党と有名人をいっぱい呼んできて、それによって盛り上がりを作って勝っていく政党、この2つぐらいしかないんですよ。しかし本当に自分たちの政策を、訴えを言語化して、それを一人一人に配って手渡して納得してもらって票をもらおうとしている、そういう政党は民主主義の政党です。私はだから吉川候補を支持します。グローバリズムっていうのは今世界を席巻しています。何を起きているのか。戦争です。戦争を作り出しています。この戦争を不必要な戦争という言い方をします。ウクライナで今起きている戦争、イスラエルで今起きている戦争、不必要な戦争なんです。かつてイランで起きた戦争、いやイラクで起きた戦争、アフガニスタンで起きた戦争、不必要な戦争だったんです。しかし作られたんです。作られた戦争なんです。それが今もっと激しくなる、このウクライナ戦争。このウクライナ戦争をどう見るかによって、グローバリストか反グローバリストかが分かります。グローバリズムのリトマス試験紙のようなものがあるんです。それは今全世界でこう言われています。ウクライナ戦争をどう見るか。ウクライナ戦争とはプーチンのロシアが起こした戦争だ、こう見る人がグローバリストなんです。ウクライナ戦争とはアメリカのグローバリストが起こした戦争なんだと、こう見る人が反グローバリストです。このリトマス試験紙で測ったら、日本のほとんどの国政政党はグローバリスト政党ということになります。そしてこのリトマス試験紙で測ったら、反グローバリスト政党はたった一つ、参政党ということになります。私はグローバリズムの脅威、怖さというものをひしひしと今感じています。そしてこのグローバリズムを戦うということは命がけで戦わなきゃいけないということも分かっています。それを分かった上でグローバリズムの問題を取り上げて戦っている政党がある。これはものすごく心強い。
カとヨーロッパで何が起きているか、それは大量の不法移民です。大量の不法移民が入ってきて社会問題が起きています。保守の陣営は移民がたくさん入ってくると国の在り方が変わってしまうというふうによく言われます。その通り。しかし今アメリカやヨーロッパで起きていることはそんなレベルのことじゃありませんよ。今アメリカやヨーロッパで起きているのは犯罪です。つい先月アメリカのジョージア州の大学で看護学生の女子学生が朝ジョギングをしていたら殺されました。ベネズエラからやってきた不法移民です。その不法移民はベネズエラからメキシコの国境を通ってやってきて一回窃盗で捕まってるんですけどすぐ釈放されて、その後大学のキャンパスの中ですよ、殺されてるんです。アメリカだけじゃありません。ヨーロッパでもそうです。ヨーロッパでスウェーデンという国があります。とっても綺麗で美しくて優しい人たちばっかりの国なんですが、今この国がどうなったか。過去10年間の間でこのスウェーデンは世界で一番女性の性被害が多い国になってしまいました。それは10年前から EU が移民を大量に受け入れたからです。これヨーロッパやアメリカだけの話ではありません。この国でも今起きつつあります。日本人はとても調和的な民族なので外国人に対しても、まあ、受け入れてますよね。でもその本音は安い労働力が得たい、単なる人を外国人を労働力としか考えていない、ブラックな職場の中で耐えられなくなって結局この国の中で不法移民に今大量になってるんです。その人たちもかわいそうだけど、その結果被害を受けるのは女性と子供です。この移民のことを世界ではものすごく問題になってるんだけど、日本の中で真剣に語ってくれてるのは参政党しかありませんね。私はあんまりなんか飾ったことを言うのが好きじゃないので今日本音を言いたいと思います。なんで私は参政党を支持するのか。それは神谷さんが2年前の参議院選挙で当選されて国会に行かれた。その国会に行かれてどんな国会の活動をされてるのか見てました。選挙で出てる人たちっていうのはみんな選挙の時にはいいことばっかり言う、皆さんの声を国会に届けますってみんな言うんですよ。だけど神谷さんが国会に行かれた後どうされていたか。我々国民が言いたいことをずっと国会で言ってくれてました。これね、国会での活動ってみんな見ることあんまりないんじゃないですか。だけどネットで見れるんです結構で、まあ、私はちょっとそれを見ていて、例えば神谷さんがね、まあ、注射の話ですよね。これ、ね、国民にこの予防接種パンデミックの時のこれを広めるために厚生労働省がお金を使って YouTuber とかを起用していたって、この話ありましたよね。これ一旦消えたんですよこの話。しかしそれを追求して一体いくら使っていたのか、それを追求したらなんかすごいお金が出てきた。それを政府に追求してくれたのは国会議員の中で神谷さんしかいないじゃないですか。それにウクライナでの戦争、ウクライナの戦争をどう見るか、それは人によってどう見方があってもいいよ、いいけど、しかしあれは外国の戦争です。なんで我々の税金が使われるのか、それは納得いかない。そして一体いくら使われたのかずっと分かんなかったんです。ずっと分かんなかった。でもそれを政府を追及してくれて1兆8000億円使いましたってのが分かったのは神谷さんの質問じゃないですか。私が今参政党を支持して今日ここに来てるのか、それは神谷宗平さんを信頼してるからです。なんか神谷さんの人格を攻撃
摘する人たちがいるらしいんですが、私は逆のことを言いたい。こんなに信頼できる人は他にいませんよ。参議院選挙、2年前の参議院選挙の時、私よく言われたんです。幸福実現党の及川さん、いいんだけど、あなたが言ってることと参政党が言ってることほとんど一緒じゃないですかってよく言われました。一緒でした、我々言われます。だったらなんで票を割るようなことするんですかって、一緒にやったらどうですかってよく言われたんですよ。だけど選挙やってるから一緒にやるようがないなと思いつつ、その質問に対しては答えられなかった。だけどそれから2年経って今思いますね。一緒にやれないんですか。私は参政党と共闘したいと思います。なのでその神谷さんが擁立した吉川里奈さん、私は吉川里奈さんの演説を去年の12月31日にネットで見ていました。大晦日の日に新宿の伊勢丹の前で凱旋されてたんですよ。それをネットで見てました。その演説、子供たちを守りたいって必死になって訴えてる演説、私はこんなに心に響く演説は聞いたことがないと思いました。そうしたら賛成党だって言うし、そうしたら衆議院選挙の候補者になられた。だから私は吉川里奈さんを支持します。